はい、今回はですね、2019年ドラフト会議上位指名候補選手紹介の大学生社会人編ですね。まあ、傾向としては週刊ベースボールなどでは大学のキャッチャーが豊作だよみたいなことは、書かれているんですけれども、まあ、今回もですね、ちょっと前にね、日刊スポーツなどで、1位候補として挙げられていた選手をメインに紹介していこうかなと思います。まず早速そのキャッチャーからですね。はい、まず一人目がですね、海野隆史捕手ですね。身長173センチ、体重80キロ、右投げ右打ちですね。岡山県出身、東海大学です。で、大学ジャパンに選出され、正捕手としてマスクをかぶり続けていました。キャッチングスローイングも安定感は群を抜き、長打力も持ち合わせていると評価されています。中日の小山スカウトもですね、ここぞの場面で打つ勝負強さがあり、捕手として総合的に能力が高いということを言ってましたね。はい、で、今この海野選手がすごい注目されてるかなっていうのは感じましたね。ここ最近でも巨人が、まあ、その1位もしくは外れ1位候補として挙げていましたし、阪神もその次に、ね、紹介する、佐藤投手ともにこの海野選手も、上位候補に、挙げているっていうことだったんで、中日もちょっとやっぱ特にそのキャッチャーは1人は取りたいかなと思ってるので、なんていうのかな、なかなかね、どうしてもピッチャーが優先に、あとでちょっとまた言いますけどね、ピッチャーが優先になりそうな気もするんですが、まあ縁があればっていう感じなんでしょうかね。で、次にですね、佐藤俊哉、捕手ですね。身長181センチ、体重83キロ、右投げ左打ち、福島県出身、東洋大学ですね。高走手三拍子揃った強肩強打の捕手との評価です。リーグ戦は通算打率3割3分1厘で通算本塁打7本の成績でした。さらに、50メートルを6秒で走り、2塁送球は2秒を切る強肩ということですね。2年連続で大学日本代表に選出されています。で、ショーツスカウトのコメントがあるので紹介させていただくと、バッティングはもともとよく力もあり、勝負強さも兼ね備えていると。リードにしても年々良くなっているということですね。はい、まあね、この佐藤選手も結構なんつうかな、まあ、さっき言ったように海野選手がすごい注目されてるんですが、佐藤選手もね、多分上位にどっか指名されるんじゃないかなとは思うんでね、中日も候補には上がってましたね、この佐藤選手に関しては。で、次にですね、まあ、ピッチャーの方ですね、ピッチャーの方を紹介していこうかと思うんですが、まず一人目がですね、森下正人投手ですね。身長180センチ、体重75キロ、右投げ、右打ちですね。大分県出身です。で、明治大学ですね。で、最速155キロですね。持ち球がスライダー、カットボール、チェンジアップ、カーブですね。明治大学をですね、38年ぶりに大学日本一に導いた大学ナンバーワン右腕との評価です。はい。ストレートは常時140キロ後半から150キロ前半で伸びも抜群とのことですね。コントロールもしっかりした精度があると、されています。で、中日の増永編成部長のコメントだと、ストレートとカーブのコンビネーションができている、完璧ですっていうことで、後でも言いますけど、この森下投手も1位候補に残っていますね、中日。はい。ただ、まあ、森下投手に関しては、競合は必死ですし、あと、ヤクルトが指名濃厚ですかね。明言までしたか、ちょっと、明言しましたっけ。うん、一応、ヤクルトが指名濃厚ってことです。はい。で、次にですね、津森勇樹投手ですね。身長177センチ、体重78キロ、右投げ右打ち、和歌山県出身、東北福祉大学ですね。最速149キロ、持ち球はスライダー、カットボール、シンカー、カーブですね。で、まあ、週刊ベースボールの評価によると、長いイニングでも短いイニングでも試合を作れるサイドハンド右腕との評価という評価がされています。はい、奪三振率は 13.00 を記録する、でリリーフでの活躍が期待されているということも書かれていました。
で、ここから社会人の、選手になりますね。今回は投手のみの紹介となります。まず一人目がですね、川野流星投手ですね。これ他の動画でも紹介させてもらったんですが、身長174センチ、体重81キロ、左投げ左打ち、徳島県出身、 JFE 西日本ですね。最速が151キロ、持ち球がスローカーブ、スライダー、チェンジアップ、ツーシームとのことです。で、準優勝した昨週の日本選手権では2試合連続完封するなど27イニング1失点の好投、敢闘賞を受賞しています。で、広島のですね、園田スカウトのコメントを紹介させていただくと、森下投手、佐々木投手、奥川投手、西投手、そして川野投手、この5人がズバ抜けてるなっていう評価をされていたようですね。ちなみにこの川野投手は中日の、ドラフト1位指名候補の1人でもあります。はい。で、次なんですけれども、次がですね、太田龍投手ですね。身長190センチ、体重93キロ、右投げ右打ち、鹿児島県出身、 JR 東日本ですね。最速が153キロですね。で、持ち球がスライダースピリット、チェンジアップ、カーブです。昨年夏の都市対抗で若獅子賞を受賞しています。角度と威力のあるストレートで押していくパワーピッチャーと、評価を受けてましたね。で、課題は制球力と変化球を含めた投球術、完投能力かみたいなことも書かれていました。あと中日の米村チーフスカウトのコメントを紹介させていただくと、無四球で投手としての味が出てきたってことが、言ってたようです。はい。で、ちなみにちょっと前に、日刊スポーツの方でしたっけ、模擬ドラフトみたいな、ファンがやったんですかね。そこでなんかオリックスが太田投手になってましたね。はい。実際わからないですけどね。はい。で、次にですね、立野和明投手ですね。身長180センチ、体重78キロ、右投げ右打ち、愛知県出身ですね。東北福祉大学です。最速が152キロ、持ち球がスライダー、カットボール、スピリット、カーブ、ツーシームなどがあります。ダイナミックなフォームから投じるスピンの効いたストレートが武器。で、制球力もまずまずで、即戦力の期待もあるとのことですね。で、中日の中田スカウトアドバイザーのね、コメント、これちょっと5月なんでちょっと古いんですけどね、球の質が高いと、特に角度がいい、力的には1位指名の12位に入ってくる、将来性を含め欲しい投手ってことは言ってました。ちなみにさっきも言ったんだけど、日韓のその模擬ドラフトではね、中日の1位が立野選手になってましたね。くじ外したんかな。そんな感じになってました。はい。実際はどうなるんでしょうね。で、次にですね、宮川哲投手ですね。身長177センチ、体重80キロ、右投げ右打ち、奈良県出身、東芝ですね。最速が154キロ、持ち球がフォーク、カットボール、チェンジアップ、カーブなどがあります。で、がっちりとした体格から力のあるストレートを投げる本格派右腕とのことですね。変化球も多彩でスタミナがあると評価されています。中日の小山スカウトがですね、球の力があると、五十嵐さんのようなタイプってことは、言ってたようですね。はい。で、以上になるんですが、まあ現在ね、この動画を撮ってる時点で中日のそのドラフトの戦略についてはちょっと前の中日スポーツでですね、1位候補は一応その佐々木投手、奥川投手、森下投手、川野投手の4人に絞られたっていうようなことは、言っていましたね。まあ自分としては初志貫徹もう随分前からですね、指名候補に上がっていた奥川投手になるのかなとは思うんですが、まあちょっと予断は許さないかなと。個人的には森下投手に行ってもいいかなと思ってるんですよね。うん。まあまあ、なんていうか、この4人っていうか特に佐々木投手、奥川投手、森下投手、どれか、ね、一人が取ることができれば万々歳じゃないでしょうか。で、あと、もしそのね、ドラフトで外してしまって、くじで外してしまって、もし残っているとしたら、おそらく川野投手で間違いないかなと
思います。ただね、やっぱもしね、その石川選手ですよね、東邦の石川選手が残ってる場合どうなるかってことなんですよね。なんとも言えないですけど、与田監督としてはおそらくね、川野投手欲しいんじゃないかなとは思うんですが、やっぱ地元のスター候補でもあるんでね、なかなかちょっとね、評価難しいとは思うんですけど、ひょっとしたらまだその石川選手をその外れの時の1位に指名する可能性もゼロじゃないかなとは思うんで、ほんとこれはもう当日になってみないとわからないんでね、その点ちょっとね、まあ自分としては、まず奥川投手行って、もし、1位がダメで残っていれば川野投手かなとは思う。川野投手もね、どうなん、なんとも言えない。広島のそのさっきの園田スカウトではかなり評価が高いんで、どうなるかはわからないんですけどね。まあその辺もちょっとね、新しい情報が出たら紹介していこうかなと思います。ではこの辺りで終わろうと思います。ご視聴いただきありがとうございました。